よろしくお願いします。岡田監督が、間もなく到着されて水門まで、あと、今日2時半から、あと明日の朝食までに朝食を1年目の大崎です。1年目の目標は、体作りと体力作りをしっかりやることです。しっかりとした体を作り、1年目から戦えるように体作り、体力作り頑張っていきたいと思ってます。自分の課題は守備力にあると思っているので、1年間しっかり守備を鍛えてバッティングでなんとかアピールできたらと思っています。わからないことは多いですが、一生懸命頑張っていきたいと思います。これからよろしくお願いします。以上です。お仕事さんでお願いします。で、別れてお願いします。よし、ゴー。